インは首位バルセロナがビルバオを2位の0で下して勝ち点を75とし、開幕からの無敗を29に伸ばした。2位アトレチコ・マドリードが敗れたため、差は11に広がった。イタリアは首位ユベントスがアタランタを下して連勝を12に伸ばしたが、スパールと引き分けてストップ。勝ち点75で、ジェノアを破った2位ナポリとは2差となった。イングランドは首位マンチェスターシティがストークを2位の0で下し、勝ち点を81に伸ばして独走している。ドイツは首位バイエルンミュンヘンがライプチヒに 1-2 で敗れて今季3敗目。フランスは首位パリ・サンジェルマンがアンジェとニースに連勝して同8-13とし、2位モナコとは17差。